ご乗車ありがとうございます。この電車は快速大阪京都方面米原行きです。この先六甲道、住吉、芦屋、西宮、天ヶ崎、大阪の順に止まります。ただいま列車は8両つないで運転を行っております。お手洗いは一番後ろの車両の1号車に1箇所ございます。お客様に車内換気についてのご案内をいたします。本車では常時空調装置により外の空気と車内の空気を随時入れ替えております。赤い丸印のステッカーが貼られている窓は手で開けることができます。車内のさらなる換気が必要となります場合には窓を開けていただきまして車内換気にご協力をお願いいたします。本日はこの電車 JR 神戸線西明石明石駅間の踏切の確認を行っておりました影響により三宮駅は約40分遅れで発車をしております。電車大幅に遅れましてご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけいたしております。お詫びをいたします。この先途中の芦屋までは前を走ります普通電車高槻行きの電車の後ろを走っておりますため速度を落として運転を行っております。そのためさらなる遅れが見込まれます。電車遅れますこと重ねましてお詫びをいたします。次は六甲道です。お出口は左側です。まもなく六甲道です。お出口は左側です。六甲道を出ますと住吉に停まります。